こんにちは、フリーアナウンサーの田口翔也です。 AI VTuber のタミコです。さあタミコさん、今日もゲームの知識をつけるために、ね、ゲームプレイを一緒に見てお勉強していきましょう。よろしくお願いします。今日何のゲームやっていきますか？今回はウィーニングイレブン2021を田口さんにプレイしていただき勉強したいと思います。ウィレはどうですかね、得意とは言えないけど、やっぱ元サッカー選手としては負けられないゲームかなと思いますけど。 e スポーツのプロリーグもある人気のサッカーゲームなんですが、田口さん、ゲームの方は自信ありますか？高校生、中学生ぐらいの時は寝ないでウィレやってたんでね、今そのスキル残ってると思いますよ。田中さんはあれですか、ウィニングイレブンご存知ですか？11人の人間を操って球を蹴りまくるゲームですよね。正しくはないです。11人の、まあ、プレイヤーを動かして、球を蹴って相手のゴールにボールをシュートするゲームですね。ちなみに田口さんは学生時代にサッカーの試合で活躍してましたか？そうね、一応クラブチームでねやってたんで、怪我して最後終わっちゃいましたけど、それなりにずっとサッカーやってましたよ。へいへいってないあとね、今ねほらナイナイ矢部さんのねサッカー番組でナレーションやってるんでね、サッカーの知識はめちゃくちゃあります。はい、さあ、とりあえずやっていきましょうか。お勉強スタート。はい、ということでウィニングイレブン2021、私はバイエルンミュンヘンを使ってね FC バルセロナを打ち倒していこうということになります。試合時間10分ですね。相手のレベル感はプロフェッショナルで設定していますので、スタンダードよりはちょっと強いぞと、いやちょっとじゃない、かなり強いんじゃないかなというところ、まあ2対0ぐらいで勝とうと思います。それでは参りましょう、キックオフ。バルセロナ、はいはい、始まっちゃいましょう。こちらの一戦をお届けいたします。田口さんが選んだバイエルンミュンヘンというチームは好きなチームなんですか？そうですね、親父が海外出張で初めて買ってきたのがそのバイエルンミュンヘンの帽子だったという、4歳からバイエルンミュンヘンファンということになっております。さあ、ユニフォーム赤ね、バイエルンミュンヘン、キックオフ、バックパスから始まりますと、バイエルンミュンヘン対バルセロナ、まあやっぱ現代サッカーはまずね、自陣の守備回しからよ。さて北澤さん、気になる選手はいらっしゃいますか？メッシですね、誰でも認めるトッププレイヤーですよね。細かく繋いでいこう、繊細なドリブルや、ね、はい、相手にしてみれば当然抑えておくべき選手と言える。違うね、そこじゃないね、はい、守備メッシからパティ、パティからメッシ、ちょっと遠い、ちょっと遠い、ブスケツ後方からプレッシャー、あーいや前プレス当てて、ブスケツからメッシ前爪継ぎ、あーちょっと距離が、あー大丈夫です、大丈夫です、やばいね、サッカーゲーム楽しいね、やっぱりバルセロナフィジカル勝負、バルサに仕掛けるよりはチーム分通りに行って、そうです、ね、狭いスペース、この難しいね、本当プロのこのウィレのカット、ノーファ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 、今ボール言ってたよ、はぁだけど審判これはちょっと基準甘々では、甘々じゃない、キビキビではこっちこっちじゃん、こんなの見て見て、リプレイ足いってますダメ、ボールに当たってればカード出ませんけどね、あんまりだからスライディング良くないですよ、対応するのね。ホームランですね、前半15分が経過、いいですよ、試合が動くのは大体ね前半の38分か後半の35分とかね。いや、OKOKOK、 あ、なんで今引いた、ちょ、田口さんは学生時代どこのポジションでプレーしてたんですか？左サイドバックでね、走りまくってる選手でした。裏へのスルーパス、左右からメッシ、メッシやばい、メッシやばい、下がれ下がれ、距離を取れ、いい、あ、ここうまい、うわ今の取れたべ、うん、外はもう経過しなくていいや、あ、中央行って、カバー、なんでちょっとまずいって言うことを聞きません、僕が行ってほしいところに選手が動いてくれません。中央入れるか、立てていいや、スルー、裏を狙う、うー、向けるシュート、シュート、結構惚れ惚れするぐらいの綺麗な見せてくれました、ネットからの判定、あー、まあキーパーいい位置いたね、あ、まあファーよね、まあファーよ、ファー、マイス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 、もう一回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 、想定サイドを使います、クロス中央、あー、頭にピンポイントで合わせたんですが、スルーパス戻して、あ、違う、お前なんで自分で行かない、もう一回スルー、いい、けー、うわー、これは繋がりませんでした、一歩出ないんだよな、そう、わかるよ、
田口さんの爪の甘さが出てますね。一切の甘えなくやってるからこっちは。甘くねえから一生懸命やってるから。この流れのままでいこっか。流れのままでいこう。これはね、選手を変えるといい風も吹くけど、今後半結構ミュンヘンがいい形で終えてるんで、まあ、流れを断ち切りません。縦警戒して、縦警戒して、いいよ。メッシ前のスクール、左くる、左くる、抜けてくるから、ああ、いってたじゃない、いってたじゃない、ここ、よし、中向かせた、オッケーオッケー、チェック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 、シュートしかないからそこは、大丈夫、もう一回外、外に行かせるのはいいよ、立てたら、ノーファ、ノーファ、あっ、あれ、なんでか、危ねえ。なんでさっきのがファールじゃなくて今のがファールなの。じゃあさっきのがファールで今のがファールなの。じゃあもう分かんない、さっきのがファールじゃなくて今のがファールなの。なんでよ、ノー、あんま言ってんなボール。ちゃんと見てんな。外、外警戒して、あーこれ前、あー取れる、取れる、やだー、ダメだ、PK、 あーっとこれはファールだ、PK になった。ファイル、ペナルティーキックを与えてしまいました。審判どこ見てんの。しかしこれは PK です。え、待って、危ない状況でしたからね。何してんの、あのまま打たれるのを避けたという形でしょう。これえ、本当になくない。今のは本当にファールじゃなくない。触れてないよ、フィジカル。うわー、これメッシは右です、右低め、これを、ここが、これが取れたかってやつね、わかる、はい、カウンター仕掛けていこう。うわー、ちょっと待って、あ、待って、まあ、ちょっと待って、焦った、パニック通り、やばいやばい、大丈夫大丈夫、今のは神セーブ、これ PK での決着あるよ、設定によるけど、設定どうなってんっけ。はい、縦、はい、もう一個、もう一個、もう一個、うわー、縦出せる、かわして、かわして、うわー、左足だ、打ってー、うわー、おもしれー、くそー、入らねー、オッケー、オッケー、どうする、左行く、行く、縦、縦、うわー、フィジカルだ、まだない、まだ、グワッ。サッカー番組を担当していても、ゲームになると語彙力は中学生並みになるんですね。あのね、サッカーの試合中にね、そんなペラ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 喋ったって選手もね、あの頭に入らないわけよ。シンプルな強い単語を残していくっていうのが監督の仕事だから、そこなんです。当てていいよ、中央、中央寄って、うん、外、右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 、受け、完璧、ワンタッチ、シュート、いやー、なんでしょうね、うまく飛び出してシュートまで持っていったんですが、これはもっと隅をつけ、ゴールの隅を、やばい、もうアディショナルタイムだ。あー、でももう焦ってきてるんちゃうん、これ立て立て立て、ゴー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 、抜ける、あー、その一段はやばい、あー、クリア、あー、ここで笛です。0対0、延長戦はスコアレスドローという結果で終了しています。あー、スコアレスドローでの終了だ。一番取れ高が不安なやつだ。ウイングイレブン2021、やってみていかがでしたか。めちゃめちゃ楽しいね、やっぱりね、最高、サッカーゲームは楽しいわけがない、ん、楽しくないわけがない、語彙力が低下しています。まあ、ウイレね、もちろんオンラインで他の人と対戦できたりもするし、一人の選手を強くしていくっていうモードもね、あったりするから、田口が育てた選手を入れてもう一回バルセロナにリベンジするのをいつかやってみたいと思います。それではね、今回の動画が面白いと思った方、ぜひとも高評価、チャンネル登録をお願いいたします。それではまたお会いいたしましょう。バイバイ。